やあ、あら、出来すぎさん、スペースウォーズのビデオを買ったんだ。見に来ない？本当？見せて見せて。よかったら君も。見たくない。ビデオなんかじゃなく劇場の大画面で見た方がいいもん。出来すぎさん、さっき誰と話してたの？おかげで助かった。なんとお礼を言えばいいやら。早く服脱いできなさい。ドラえもん、なんとか言ってよ。ねえドラえもん、こんなのないよ。せっかく探し当てたのに。わあ、壊れてるのなら直せばいいんじゃない？気安く言うなよ。僕に直せるわけないだろ。ドラえもんに頼みましょう。今日さ、学校図書館でこれを読んだんだけど。冗談はよせ、空気すら読めない君に何が読めるってんだ。裏返して包めば時間を遡るんだ。僕の手じゃほどけないの知ってるよね。忘れバット。これで殴るとその時考えていたことを忘れちゃう。殴った方が。のび太はきっと幸せになれるよ。余計な心配しないで、のびのびと育ってね。しかし、のび太を捨てるって発想はなかったよ。ねえ、僕が生まれてよかった？はははは。二度と聞くんじゃないぞ。パパの動かす車なんて危なくて乗れますか？君たちに言っておくが、運動神経のせいじゃない。会社が忙しくて教習所へ行けないからだ。練習不足のせいなのだ。だったら毎日その辺で練習すればいいのに。この辺りのコンビニには全部突っ込んだんだよ。このままではのび太の成績が。やはり家庭教師を。けっ、無駄だと言っておいた。スネ夫、そのボート4人乗れそうだ。やあ、のびくんのお母さん。まあ先生、またのび太がテストでひどい点を。あまり強く叱ってやる気をなくされても。先生の教えが下手くそなんじゃないですかね。なんだ、猫か。こんな山奥に野良猫。うちでは飼えないからね、はっきり言って。飼えないってのに。聞き分けのないやつだな。メルカリに出すしかないわね。いよ、素晴らしい眺め。しずちゃん、何見てるの？なんだ、スネ夫とジャイアンか。バカと煙は高いところが好きってね。じゃあお前とか太陽系飛び出しちゃうじゃん。ウサギ狩りなんてかわいそうじゃないの。お願いだからいじめないで。そう、お願い。いじめるんじゃないぞ。綺麗な檻と美味しい餌で買ってやるんだよ。ウサギも喜ぶと思うよ。余計なおしゃべりするからいけないのよ。あの二人を買って買うのはどうかしら。僕はね、お使いが嫌だと言ってるんじゃないよ。あの道は子供一人じゃ無理なんだよ。怖い犬がいるし、いじめっ子もいるし、雨が降りそうだし。何もトラブルがなかったら初めてのお使いの番組が成立しないでしょ。一つだけ教えておこう。君はこれからも何度もつまずく。何笑ってんだよ。いつまでもいつまでもあの子のそばにいて世話をしてあげたいけど、そうもいかないだろうね。私ももう歳だから、せめて小学校へ行く頃まで生きられればいいんだけどね。だからちょうど新しい体を探していたんだよ。え？喧嘩で武器を使うなんて卑怯よ。のび太さんおかしいわよ。一体どうしたの？そんなのび太さん私大嫌い。一度でも僕を好きになったことがあるのか？しずちゃん、今お風呂に入ってるのよ。いませんでしたよ。なに？世界の終わり？すっごい大雨なんだ。海が落っこちたかと思うぐらいの。みるみるうちに水かさが増えて、家も木も電柱もしけちゃうんだ。ほんの少しのかけらであっという間に風呂が沸く。まあ素敵。言い忘れたけど、僕ドラえもん。もしもし、こんな子を見ませんでしたか？どら焼き 30% オフでしたよ。どうもありがとう。これからは殴られても損をしないよ。原骨100円。それはありがたい。でもさ、殴られ方にもいろいろあって、どれも同じ100円じゃ不公平だと思うよ。じゃあ上中波と分けて、波を70円、中が100円、上が200円。蹴飛ばされたり張り倒されたりは？アドリブで入ってくんなモブ。あなたがそんな人だとは思わなかったわ。こっちこそ君を見損なっていたぞ。何よ。何がなんだ。まあまあ、そこまで言うならのび太投げ対決で勝負だ。それぞれ武器は持った？スモールライト、ショックガン、アサヒスーパードライ。で、出来すぎにそっくり。すっごく美味しい。おかわりあるわよ、ヒデオちゃん。こんなバカな。確かしずちゃんは僕と結婚してのびすけを産んで。のび太くんと結婚はしてるみたいよ。明日のリサイタル中止だよな。当然だよ。できるわけない。こんなに嬉しいことはない。夢じゃないかしら。ジャイアンが風邪をひいて。私は車でひいた。気にすんな、これまでが良すぎたんだよ。のび太を見ろ、しょっちゅう0点でも明るく生きてる。そうとも、出来すぎさんにそんな慰め方ってないわよ。私100点。
私お人形いっぱい持ってるでしょ。これを使って夢いっぱい人形アニメができたら素敵だと思わない？はは。夢いっぱいね。逃げて、のび太さん。君がくれた音に弾けた火花に、初めましてからずっと恋しちゃってるんだよ。君のいない未来考えらんないよ。これから先も二人がいいじゃん。地図になるほど逃げたくもなったよ。散々な僕のこと呼んでくれてありがとう。君のいない未来考えらんないよ。これから先も二人でそれがいいじゃん。